どうも皆さん、ティックでございます。今回またね、テイルズ続きやっていきたいと思います。ですね、ちょっと今回やりたいことがあったんですけど、一つ気になるのが右上見てください。10エピソードっていうのが消えてないんですよ。ってことはまだこれ続いてるってことで、ヘリオボーグ研究所から出ようっていう目的があるんで出ます。本当はもっと別のことしたかったんです。今日はねあったんですけど、ちょっとそういうミッションを授かってしまったので出ましょう。1階までエレベーター使って出てから今日何したいかお話ししたいと思います。ちょっと出るぜ。ここ出口か。ここ出口。出口なのかな。ぽいね。ぽいね。入るときは13階のここまでさ、こうワンタッチで行かしてくれ。あ？思い悩んでるのが柔道君よ。なんか巻き込んじゃったね。さあ気にすんな気にすんな。おう。お前、そう、気遣いすぎや。お前、もっと楽に行こうぜ。よく言われる。あの人たちが言ってることもわかるんだ。でも、やっぱり実用化にはまだデータが足りない。せめて、大精霊クラスで検証ができれば。ううん、なんでもない。焦ったって仕方ないよね。お前、自分のペースで行こう。マイペースに行こうぜ。マイペースマンだからな、俺も。目指すものははっきり見えてるし、思い詰めたって何にもならない。けど時々自分の気持ちが置き去りになって、どうしていいかわからなくなる。柔道難しいね。乗り越えなきゃね。僕がやるって決めたんだから。お、ちょっと大人になってる柔道が。ルドが今日は一緒に来てくれて心強かったよ。せやろ、いつでも来いよ。任せろよ。この人は何を思う？おい、あの人は何を思うんや、今のを聞いて。もっと私も頑張ろうってなったんかな。空張りの衣装を入手した。あ、なんか衣装もらった、柔道の。あざーし。あざーし。あざーし。住所じゃねえ、柔道の衣装もらった。あざーし。これだ。空張り。あらまあ、色変わったね。ちょっと気分変えていこう。あ、猫派遣します。はい。ちょっと黙れ。ちょっとうるさい。ですね、今回、俺はストーリーを進める気はありません。先に言っておきますよ。俺はストーリーもクエストも進める気は全くないです。全くない。どういうことなのだと。いつものように俺はですね、探す。猫いらんじゃない。どれだったっけな。どれだっけ。説明聞き換え。ほら、見てください、これ。見てください、これ、ほら。ほら。ほらほら。ほらほらほら。ほらほらほら。ほらほらほら。なんとですね、そのエリアで仲間にできる猫が表示されるんですよ。そして俺はしていない奴がいる。わかりますか？やります。今回、俺はこのハテナの書いてある1、2、3、4、5匹を見つける。おう。という動画にします。はい。これは活かせますよ。もったいないんで、活かせるのは活かせますね。トリグラフとドボール行ったんで、ヘリオボーグ活かせましょうか、今回はね。はい。じゃあ、行ってらっしゃいと。猫派遣。デイリーボーナス、今日土曜日ですからね。戻り時間 20% 短縮です。やってきますが、今回は俺、これを探すという、動画にしますんで、ストーリー一切進まない。おそらく進まないでしょう。もしかしたら、下手したら次回のパートもそれになるかもしれない。見つからない場合は。ティンク、お前マジかと思ってる人いるかもしれませんが、それがティンクです。俺は気になるぞ。これすごい気になるから全部探す。よし、ということで、ストーリー進まないんで、興味がない人はこのパートを飛ばされることを強く推薦します。はい。興味がある方は見てってどうぞ。はい。じゃあ探しに行くぞ。一匹、ヘリオボーグの研究室には一匹いるはずなんだよ。どこかわかんねえけど。1って書いてあるんだ。1って。もう一回見ますけど、1なんですよ。あと一匹どっかにいるんだよ。よし、探す。いいですか、猫ですよ、猫。皆さんもぜひね、俺がこのパートの中でもし見つけられへんかったらね、ぜひともティンクあそこにいたぞとコメントで教えてやってください。甘んじて受け入れましょう。甘んじて聞き入れますゆえにね、教えていただけると幸いです。あと1匹なんだよね。その間にまあこういう落ちてるものたちは確実に拾っていくと。エレメンタルコアは大事ですからね。戦闘もまあまずないでしょう、おそらく。多分ね、にゃーっつんだよ。俺今まで見つけた時はにゃーって言ってた。結構難しかったけどね。アリスの豚鼻並みに難しかったけど、にゃーって言ってんだよね、結構ね。
で、いる場所自体はそこまで変なとこじゃないんだよね。だからそんなに難易度は高くないと思うんだけどな。特に町じゃないから、ここ町はね難しいと思う。俺も町で見つけるのは相当大変だと思うけど、外は割といけんじゃねえかなって気がする。ここもいないと思う。さっと、あ、なんかいろいろ喋れる人いんね。研究室13階にあるよ。お、知ってる、俺行ったからな。うん、休憩中。お、頑張ってくれたまえ、仕事をしてくれたまえ。君たち女の子を口説いてる場合じゃないぞ。お前分かってんのかそれ。女を口説いてイチャイチャしてる場合じゃないんだよ。よし、エレメンタルコア。すごい、戦闘戦でもエレメンタルコアのおかげでどんどんあのオーブ進んでいくからね。アローサのオーブ便利だね。いや、いい世界になったもんだよ本当に。テイルズの世界も進化する、進化していく。どうしようかな、そっち側はまあいいや。ちょっとまああのエレメンタル効果気になるから取りに行くけど、ここはまあ通る必要はない。よし、こっちだ。ん、今言わなかったか、気のせいか。幻聴か、ついに俺やばい、幻聴が聞こえるようになった。今ニャオって聞こえた気がするんだけど。お前か、まさか君が。大きい猫だな、違うな、はい、気のせい臭いな。やばいね、ニャーって聞こえるんじゃねえかなって思ってきてたら、なんかもう幻聴まで聞こえるようになってる。危ない、もうティンクなんか、あれティンクさんあれだな、なんかもう新しい病院とか紹介されそう。やばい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 ね、病院紹介される人になっちゃうよ。落ち着け落ち着け落ち着けて落ち着けて、ニャーって言うからあからさまに。あ、なんだお前、おルサルカイド知ってんだよ、そんなこと喋りかけんな。今俺忙しいんだ、バカ野郎。よし、親切心のつもりかもしれないけど、今俺は感覚を研ぎ澄ませてんねん。猫の鳴き声というその一手に。よし、ここでとりあえず外側は最後の通路だね。ここでいなかったらもう中だ、中しかいない。本当に中なのかな。一通り俺探索してるはずなのに見つけられてないっていうところがね怖い。相当変なとこにいる可能性が微粒子レベルでなんとやらってやつですね。じゃあこの上に入るところ行ってみましょうか。建物の敷地内にいる可能性を考えて行ってみましょう。やっぱニャオつって気がするんだけどな。ちょっと一回静かにしてみますか。サイレント、いないね。やっぱり結構聞こえたはずだもん。でこうやって実況してんのに聞こえたってことは、やっぱりねそれなりにでかい音でニャーっつってるはずなんだよな。だから大丈夫、気にするな。実況動画で黙るとは何事だっつってね。俺黙ってるので、ね、あまり良くないと思うんだよねそんな愚痴を言っても仕方ないんだ、愚痴をね言っても。よし、オープン。さあこっからだぜ。こっからさ、そんなさ猫がさ逃げれるようなスペースって全然ないはずなんだよ。まずここ。さあ子猫ちゃん、子猫ちゃん、君はいるのかい。この内側とかどうよ、隠れてる可能性はあるかもしれない、あるかもしれないよ。さっつって、さっつって、さっつってない。よし、しない。次、ネクスト。こんなもん攻略情報見たら一瞬なんでしょうけどね、そんなことしたら面白くないもんね。行こう、次10階。さあ一つずつ登っていくよ。一回すべて探索したはずなのにもう一回探索していく、このプレイ、このプレイング。階段使えへんなってな、全部な。ここ帰ろうか。はい、どうだ、なんかいろいろ人いるね、いろいろ喋れるね。いねえかな、どうだ猫は。すいません、僕の猫知りませんか。すいません、猫探してるんですけど。猫ただとかに入ってる時あったんだよね前回ね。あれはさすがに難しかったよね。喋ってみようか。あの協力待って、理論上ではオリジンと完成は可能なはず、実用化のために検証に相応の手間と地域がかかる。まあしょうがないよね、こういう時にお前手を挙げた企業ってのは結構後々称賛されるもんやぞ。お前喋れへんのか。うん、なるほどね。おお、金がかかる話だと。世界を救ったのに柔道君も金がかかる話となって誰も援助してくれないのか。ヒーローも大変だね、他人事さあ来い。
俺こういう宝箱ない部屋あんま興味ねえから全然見てないんだよね。だからここいる可能性ある。うん。おー、なかなか君は世間を見てるね。おう、放棄された研究。おう、おー、そうだぜ、できるんだぜ。それは知ってた。それは俺ワンの時見たからな、散々見た。おう、通り一辺倒の理解だからか、必要物資の予算の認可がなかなか下りなくて。なるほどね。自分らの国がさ、もうさ、滅びるっていうピンチの時にさ、それを打開するにはこのオリジンしかないわけっていう結論にワンの時になったわけだ。でも炎上なんか若干渋り気味っていうのはなんかもう哀れだね。哀れ。このエレンピオスがなんで荒廃してったかってのはよく出てる気がするわ、そこに。とりあえず猫がいないな。猫がいない。猫が欲しい。私は猫が。ここの室内行こう。こんな室内かな。こんなあれだ、宝箱を取るためやったらこの室内にいる可能性が。ビレゾンかな、中にいるとか。まさかこの中は考えにくいだろ。やっぱニャーンつってるだろ。いたらやっぱニャーンって言うよね。言うと思うんだよね、俺もね。部屋に入った瞬間ニャーンって聞こえてんじゃねえかなって気がする。近くに行った時だけかな。どうだろう、全部の部屋一応入ってるはずなんだよ俺、全部探してんだから。それでも見つかってないだって。そんなバカな。ここだな。うん、ここだな。よし、こっちは入ってみる。さあどうよ。こことか怪しさ満点じゃない。こういう棚のさ、棚のところって怪しいよね。おう、おう、素晴らしい。まあ、柔道だってもう世界救った男やからな、お前。あいつの熱苦しさは半端ないぜ。ワンをやった人なら分かるね、柔道の熱さ。熱さっていうか、もうむしろ熱苦しいぐらいやからな。何見てんだ、お前。お前怪しい奴だ。お前怪しい奴だ。猫知りませんでしたか、猫。猫。猫が、いないね。難しい。難しいよ。非常に難しい。これ行ってみよう。さらに上、どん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 階層上がっていくよ。ちょっと、ちょっと、なんで今。なんかそう、この中は一匹いたんだよ。それは知ってる。それは知ってるよ。一匹ね、仲間にしたんだよ。猫ちゃんを。仲間にしたんだけど、またこの中にいる。いや、一個上行ってみよう。さらに俺は上からのアプローチっていうのをやってみたいんだけど。どうよ。一番上の階層ってやっぱりそうよね。なんだお前、どうした。おう、エクスマキナご褒美くれって交渉。エクスマキナ、なんか名前聞いたことあるけど何やったか忘れた。いるかな。にゃーおって聞こえるわけではないんだよな。中はいねえだろさすがにって気がすんだけど、まあ一応やっとくか。一応やっとくか。何のために来たんだって言われるしな、やってないと。よし、そうやってくまなく探すとこは。よし、で押していく。やばいね、そろそろ。猫の鳴き声聞こえてたよとかいうコメントがついてたらもう俺悲しいな。悲しみに泣いちゃうな。それがわかるのはだって俺木曜日アップロードしてから後しか実現できないからね。よし、でここ一回挟むんだよね。これがめんどくさいね。で押す、乗る、掴む、押す。よし、はい、入る。さあどうだ。猫は、猫は、猫たちが戻ってきました。早いな早いな。俺の出した猫が帰ってきたな。すごい、15分経って1匹も見つけられてない。この現実全然お前見つけてきてへんや。何してんのお前。行ってこい、ちゃんとしっかり行ってこいお前。ちょっと探せ。よしよしお前、頑張れ。そこは飛び降り、よし、そこは頑張ってくれたまえ。オープン。もう一個可能性があるとしたら、じゃあもう一個ですわ。あの猫を見つけた部屋の奥、ボルトとかボスと戦ったりバランと出会ったところ、あそこイベントがあったから、あそこ調べてないわけですよ、あの部屋はね。俺あの部屋はイベントのせいで調べられてないんですよ。そこにいるという可能性がなきにしもあらずだな。ね、イベントで調べられてないから。おっす、
すべて捧げています。ただそれだけなんです。素晴らしいよ君。うん、柔道にほの字なんか。おいおい柔道お前またか、またそうやってお前は女の子を思わせぶりな態度でこう引きつけていってんのか。お前ダメだぜ、それはさ、ワンの時にさ、ダメだって話になったじゃん。こいついけない、ここさ、ここだけは調べてないんだよ。ここにそうだよね、猫。どうだろう、どうだい猫ちゃん、猫ちゃん、にゃーって鳴き声は聞こえない、特に。おう、マジで誰か盗み出してんじゃん。すいません、猫探してるんですけど猫見ませんでした。マジで俺これもしかして予想以上に難しいかな、これ。俺すっごい難しいことに手出そうとしてる、まさか。あーちょっと待って、あれの可能性もあるんだ。今思ったら猫派遣って、あの連れてくるっつってたよね、仲間の猫ね。こう探す以外にもさ、こうな、猫持って帰ってくるってやつあったよね、可能性で。それかな、ヘリオ防具に出してる間に見つけましたっつってニャーっつって連れてくることあんのかな。そっちかな、フィールドにはいないのかな。え、どっち、どっちなんだい、誰か教えておくれ。え、俺は今ヘリオ防具さ全部探したと思う。ここ、この工場の部屋、この工場の部屋という部屋は全て探索したと思う。でも、でも猫がいない、でもいないんだよ。ずっとそこで言えてくることはなぜなのかということになるわけだ。で、なんでなんかって考えた時に出てくる結論はもう1個で、1個で、猫はフィールドにいないんじゃねえかっていうとこだな。そうなのか、一体どうなんだ。俺はこれを動画アップロードするまで情報として分からずにやっていく、この悲しさ、プライスレス。ちょっと待て、それとも本当にニャーっつってたんか、俺が気づいてないだけで。ニャーっつってたのか、どうなんだ、教えてくれロミオ。 Google 先生に聞きたい、すげえすげえ聞きたいけど、それを聞いてしまったら俺のプライドは許さん。ちょっと待ってくれよ本当に。いねえのか。いなさそうだね。これはちょっと一旦ヘリオ防具諦めるか、別のとこから行きましょうかね。ヘリオ防具は一旦諦めようかな。全部屋見たで、マジで全部屋見て、これっていう、ね、もう一回入った方がいいじゃん。もう一回、おいほら、ここ入ってない、俺まだここ入ってないやん、ほら。ここじゃん、どうだ、どうよ。にゃーって言わないね、にゃーって言わないね。触ってみようか、こんなに確保できるとはだ。ほー、妙な感じがするよって。そりゃだ、お前らここはいっぱいたくさんの精霊殺してるからな。猫知らん、猫声せえへんな、にゃーと言わへんな。お前はどうだ。うん、素晴らしい、そういう心意気俺好きやで、心意気好きなんやけど言わねえな、にゃーって言わねえねえ。調べるって何これ。ほう、難しい本ってだけか。ちょっといないか。うん、おお、すごい熱心やな。もっとかかるから、もっとしっかりやらなあかんねんことやな。ダメだ、猫ちゃんが見つからない。俺、はい、全部の部屋入った人っつって入ってない部屋があったことに一番ショックを隠せないんだけど一番ショック隠せないんだけど。え、じゃあここ、ここって入ったっけ。ここ入ったよな、そこ入ったよ。ちょっと待って、これここって可能性もあるんだよ。そう、
ここにいる可能性だってね、あるんだよ。いつからいないと思って喋ってんだって言われるからな。ここにだっているかもしれないんだよ。君の、私のあなたの猫はね、ここにだっているかもしれない。さあ来い、出てこい。ほら、怖がらずに出ておいで。お兄さんが捕まえてあげよう。ふぅ、出てこないね。ニャーのかすりもせえへんもんの、音として。難しいなあ。しかもその場所にどうとかいうのは見れないんだな、この出してる間は。出してる間見れないじゃん。出してる間見れない。あ、困ったね、これ。さらに困った。ダブルの意味で困ったよ。ルサルカイトに行かへんけど。ストーリー進まないって言ったけど、ちょっとだけクエストを進めるか。だってさ、あ、ここであれだ。あれ探そう。アルビン探そうぜ。エリーゼ消えてる。エリーゼ消えてる。おい、どいびっくりした。今エリーゼ消えてた、完全に。エリーゼがもう透明人間エリーゼになった。この辺何も増えてないよね、多分ね、売ってるもんね。売ってないね。で、じゃあここであいつ探そうか。アルビン探しましょうかね。アルビンまだ一回もこの町に入ってから出会ってないんで、アルビンがどこにいるのかっていうのを探したいと思います。あれ、目の前のこれだ。違うな、喋れる人でだけか。おい、ユリさ、そんなに美形なんか。おー、お前の兄貴もモテモテやの。トリグラフ、宿屋のロビー。入ったことないとこだな、ここ。儲かる。ほー。したくないし、エージェント目指そうかなって。お、すごいな、お前。男に頼るからエージェントになるんじゃなくて。あ、野菜スティックやって。ありがとう。なんか知らんけど手に入れた。すごいな、自分でなって稼いだろってことか。エクスマキナは無口な酒だからこそ心にしみるんだよ。マスター深いこと言うね。フロント野菜料理屋さん。おい、ふんふんふん。ほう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 。海運が衰退した。精霊がいなくなっちゃったから海がなくなったんだよね。まあそれは仕方ないっちゃ仕方ないのかもしれんけど、エレンピオスの人の生活にはしょうがなかったよね。さてと、こっち側、まあ外出るんだけど、外出る前にアルビンいないかな。アルピンス柔道みたいにアルビンストーリーってあるかもしれへんしね。可能性あるからね。いたら喋りたいんだけどな。いない、今んとこ全然いないね。港じゃないか、駅行ってみるか。駅な、駅とかいそう。旅人な感じするやん。旅人のね、こう寂しくどこかを見つめるみたいな、アルビンのこう絵が簡単に想像できるから、そこにいるんじゃないかなっていう予想。駅はここ、まあ入ってから、まあ、まずこっち行くだろ。で、柔道エピソードはクリアしたから、もう多分何も出てないはず。柔道がここにいんだよ。でも変わらず、あ、服装変わってて喋れるようになってる。喋ってみよう。おう、僕がっつったけど、またお前そうやってあれで一人で抱え込むとな、良くないことが起こる風潮だぜ。それはあるよ、そういうの。一人で抱え込んでたら爆発しちゃいましたっていうのあるからね。こう人を頼っていかないとダメだよ。わかるかね、ジョド君、僕が言ってること分かってくれるかね。さ、チャーブル通り、チャージブルか、チャージブル通り、ここにアルビンがいるんじゃねえかな。可能性は割とあるんだけど、アルビンさん、アルビンとかも見た目異質やからすぐ分かると思うんだけどな。クランスピア社にはまだ入れねえよね、ここはな。ここまだ入れないよね、多分ね。入って遊んだりできる。どう？入れる！お、入れるんだ。初めて入った。クランスピア社。何ここ。すげえな。すげえな、この会社。こんなとこにルートが就職しようとしてないんだ、お前。うん、冒険してる分、手掛けるビジネスを手堅くっていこうって。 3段。ああ、エリートばかり違うようです。ほう、そういうことね。
一芸に秀でてたら OK だということか。今は入れないよと、ここは入れないよ。なるほど。今日は広域気象制御陣クドラクの爪、ほう、自然荒廃を防止する切り札になる。天候を操るってことか。やめとけやめとけ。だから陣は精霊死ぬっつってねえか。そんなんやったら思いっきり死ぬんちゃうん。カズやばいね。話してみようか。革新と信頼の技術で世界を支えるクランスピア社へようこそ。どのようなご用件でしょうか。このお姉ちゃん可愛いな、結構な。今遠目から見た感じ、このお姉ちゃん可愛そうやん。すげえ。ボンキューボンで。髪型はあれか。ポニーテールってやつか。ポニーテール、現実世界は嫌いやけど、ゲームの世界は好きだよ、割と。この商品扱ってました。あ、商品の紹介ね。すげえ、心の声聞こえてる、心の声が。怖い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 。女は怖いよってやつやな。今入れないか。すごいね、クランスピア社。でけえな。こういう人、女エンジェントね。いいじゃん、スーツ姿。スーツ女子って燃えるよ。いいと思う、俺は。俺はいいと思う。俺はね、決して変態ってわけじゃなくて。そうそうそう。で、こんなとこにいるわけなかったの、アルビンな。いや、面白そうやから入れてよかった。イェーイ。初めて入った。いいね、いいね。猫帰ってくるの早いな、結構。どうよ。よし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 、ちょっと探してきたね。ちょっと探してきた。ヘリオボーグ以外猫捕まえてないの、どこかちょっと見たいんやけど。トリグラフ、ドボールもトリグラフも両方ともやで。ドボールもトリグラフか。まあ、今回はヘリオボーグに行かせるって決めたから、もうガンガン行ってこい。よし、入ってらっしゃい。頑張ってきてくれ。頑張って探して俺を楽にさせてくれ。俺の気持ちを安心させてくれ。あと一人なんだよ、ヘリオボーグ。やっぱ駅か、アルビア駅かな。今トリグラフもドボールもどっちもさ、いるはずなんやけど全然見つかってないやん。ってことはやっぱりあれなのかねって気がするんだよね、駅員さんね。お前はいいや、列車マニアな。にゃーって言わないしね。猫がいそうな雰囲気はないし、何よりアルビンいないんだけど。アルビンはどこに行ったの。あ、なんかこう喋れる。うん、よかったよかった。誰も死ななかったのかね。誰も怪我しなかったのよかった。ちっちゃい子やった特に。え、ちょっと待って、俺全部見たぜこれ。全部見たぜ。ってことはこれあれか、アルビンはアパートの中にいるんだな、これ。あ、確かあのアパートあれやもんね、アルビンとバランが昔住んでたとこやから。あ、いる可能性あるわ、そこだな。よし、見に行こう。それを見に行くついでにちょっと猫ちゃんいるかどうかだね。猫ちゃん、トリグラフも猫何匹か捕まえてないんだよ。よし、じゃあちょっくら見に行こうか。僕たちのアルビンに出会いに行こう。アルビン、アルビン、アルビンはどこにいるんだ、教えてくれ。君はどこにいるというんだ。ポストには何も入ってないよね。よしよしよし。猫さんのお部屋の人のとこ行ってみるか、一回。どう、いっぱい帰ってきた。結構捕まえたと思うで俺。あ、喋れる。おう、猫耳を澄まして。結構猫耳すまして聞いたけど、いなかった。そう、ほんと。ほんとほんと。結構耳すましたよ、俺。結構耳すましたけど、いなかった。2回行ってみよう。さあ、もしかしたらバランとこう喋ってる可能性あるよね。仲むつまじく。お、なんだ。ルドガ君は忙しいんだよ。仕事が変で。ね、どうした？悪いことしたの？お兄ちゃんと喋らない方がいいって。マジかよ。まあ、お母さんの言うこともわかるけどな。おう、ちっちゃい子よ、ごめんよ、遊んでやれなくなってな。許せ。ルドガーは悪くないんだけど、借金人間になっちゃったからな。借金にまみれちゃったから。重要犯罪人と化してしまったルドガー先輩 UC やから。よーし、入る。ここルドガーの部屋だろ。ルドガーの部屋っていうか、ルドガーの家だろ。ルドガーの部屋調べ。休みますか。いいえ。おいおいおい、なんだ、なんか物ゲットできたぞ。宝箱あんじゃん。マントを手に入れた。おいおいおい、意外とあれなんだね。意外となんかいけたりすんだな。お兄さんの鍵がかかってる。くそったれ。調べさせねえ気か、この俺に。兄弟だからといっても見ていいとことダメなとこあるぞっつって。いっぱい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 野菜。すげえすげえ。料理人ルドガー先輩パネースやな。さすがだわ。さすがだわね。3回も終わったし。え、アルビンいなくね、街に。
アルビー街にいないね。どこ行っちゃったんだ、どこ行っちゃったんだ。アルシー、俺やべえ、今回のパート何もしてないんだけど。おお、パポーンっつっていい音してる。今回のパートでやったことはアルビーの探すと猫を探すんだけど、両方とも2つっていう、ね、圧倒的2つっていう。どうしましょうねこれね、困ったね、いろんな意味で困ったね。ちょっとさ、猫はさ、ちょ、猫一回さ、場所じゃなくて、その、どういう感じなのかって、それだけ調べようか。ちょ、次回もさ、これはまずいや。なんで、猫は、どういう仕様なんかっていうのだけ調べましょう。それだけちょっと調べさせてください。ごめんなさい。猫は、手に入る仕様なのか、手に入らない仕様なのか。そこだけ調べて、で、無理な仕様やったらもうね、こんなとこダラダラあるの、とっとと行った方がいいですからね。うん。すげえ愚痴ってる、やべやべ、こっちの人間だけってのやめて。でそれだけ調べて、猫が、いや、この猫発見を繰り返していく中でしか手に入らないっていうんであれば、ちょっとまあ諦めてクエスト進めましょう。そうじゃないっていうんだったら、ちょっと頑張って探したいと思います。はい、でちょっと今回すごい何も進んでない中途半端な状態ですけど、ここで一旦切りましょうかね。うん、仕方ないそういうパートもある。今回はそういうパートにするつもりだったけど、思った以上に猫が捕まらなかった。今猫派遣帰ってこないかな、どうだろう。あ、もうちょっとかかりますから、ダメですね。はい、次回の頭に猫派遣のこれから始まると思います。はい、じゃあ今回ここまでで終わりましょう。はい、見ていただいてありがとうございました。次回ストーリー進むかどうかはまた謎に包まれていますよかったらまた次回見てください。それではお疲れ様です。